どうもエンドレスロードです。 ER チャンネルです。今日はこのドアミラー、こっち側の電動開閉なんですけど、キュッキュ音するので、ちょっとそれを音が鳴らないようにしていきたいと思います。はい。こういうこともなぜ外したかというと、ボディにどこについてしまうので、それが嫌だったので、草刈さんが来てるね。嫌ですね、あれ。私の車を傷つけなければいいんですけど。一旦閉めて、音が消えましたね。はい。こんな簡単な、これでしばらくは音が消えると思います。それでも音鳴るようであれば、今度こっちの下のネジを外して、ギアを抜いてギアに油を入れてあげれば、はい、音は消えると思います。はい、完成です。どうも短い動画ですみません。